私は障害者の団体に勤めてまして、もう20年ぐらいになるんですけれども、はい、視覚に障害があって全く目が見えないので、一人で毎日通勤して、パソコンを使って仕事をしています。趣味は音楽で合唱とかもやってるんですが、最近はあまり思うようにできなくて、ちょっと寂しい日々も送っております。名古屋市内に住む視覚障害者の KK さん、コロナになっていろんな困ったことが出てきました。実は私ちょっと事情があって近々入院することになったんですが、 PCR 検査を入院前に受けなければいけないということがあって、そのために検温とか体調のチェックを2週間分書いてくるようにと言われたんですね。そういう書類の代筆とか通常ヘルパーさんにお願いはしてるんですけども、そういうものがだいぶ増えてきました。それから、入院する時なんですが、付き添いというか介助の人に、病室まで入っていただけなくて、ナースステーションまでしか来てもらえないので、必要なものがあってもナースステーションでしか受け取りができないということがあって、看護師さんに後のことは全部お願いしてねっていうふうに言われたんですが、このコロナ禍でそれでなくても看護師さんも忙しいのになかなか気を使ってしまって、そんなには頼めないなっていうことがあるなと思って、今それが一番心配なことですね。自分のベッドからトイレに行くとか洗面所に行くとか、そういうこと一つでも最初はわからないから全部看護師さんに教えてもらわないといけなくて、あと、着替えとかそういうものの受け渡しにしても全部看護師さんにお願いしないといけなくって、今まで付き添いの人にお願いできていたことが何もしてもらえないというか、看護師さんに頼まないといけないので、とても気が重いです。障害者団体の会長を務める橋井さんも視覚障害者です。コロナによって多くの視覚障害者が困っているといいます。私たち障害者にとっては3密の中の特に密接ですね。これはもう欠かすことができないところです。私たち視覚障害者は同行援護ってガイドヘルパーさんと歩いたりするときは必ず密接になっておりますし、また僕ら の仕事ですね、特に視覚障害者の仕事っていうと転職あるいは適職と言われたアンママッサージ指圧針灸が本業でやってる方が、多くいます。その中では多くのお客さん患者さんが来てくださったのが3月以降かなり、お客さんが減ってきたっていうのも事実ですね。一方、新たな挑戦も始まっています。新しいこういうテレワークっていうんですか、私たち視覚障害者にとってはこのパソコン ICT こういったもの大変難しいんですけれど、皆さんやっていかないといけないよということで、今 ICT についてはいろいろと今後取り入れていこうかなということで、自分も今一生懸命やってるところですね。僕らは出発点がまだ皆さんとは違ってますのでね、そこスタート点行くまでにいろいろと勉強もしないといけないのかなって、そんな今状態だと思いますよ。 KK さんも同じく挑戦を始めていました。実は私パソコン少しやるんですけども、音声を頼りに画面を読み上げるソフトで使うんですけども、Zoom とかそういうの、YouTube とかそういうものを思ったより自分が活用できるっていうことが分かって、オンラインのイベントに参加したりっていうこともできるように少しだけなりましたので、歌が好きなので歌の勉強会とかに参加してます。主に、イタリアの歌曲とかそういうのオペラの歌とかもちょっと勉強してて、それは私にとってはちょっと良かったことかなと思っています。